はい、どうも、抜きゲーみたいな島に住んでる私はどうすればいいですかの感想会始めていきたいと思います。でね、自分は初めてのエロゲで、抜き足しやったんですけど、なかなか良かったんで、これ、みんなに知ってもらいたいっていうのでね、大体こういうストーリーだけど、ストーリーっていうのはちょっとだけ知ってるんだけど、そのエロゲだからなかなか手出せないっていう人とかですね。あと、抜き足しの、その、ネタバレのブログとか調べてみたんですけど、この抜き足しのですね、タイトル回収っていうのにあまり触れられてないんで、そういうのも若干触れていこうかなって思います。で、ネタバレがちょっと嫌な方はブラザーバック推奨ということでお願いします。なんですけども、今回説明するのは大体ルートのざっくりした流れなので、ちゃんとこういう、がっつりネタバレグランドルートのネタバレがっつりっていうのは、ちょっと控えて、だいたいこういう流れで進めていくよっていうのを話していこうかなと思っております。で、引用したイラストは公式ホームページや体験版のものを使用しています。なので、このネタバレって言っても、その、初心者とかがやり始めた時に、あれこれどういうやつだったんだっけってこんがらがんないように、説明補足するって感じですね。なので、グランルートって言ったら、もう、制作者側ががっつり開発するためのものなんで、もうそこまで奪うってことはしたくないなと思っております。で、まず、エロゲを始めてやりたいと思ったきっかけ、目次です、これ。で、体験版のあらすじ、で、YouTube 赤版。で、正暇の各ルートの概要、お気に入りのセリフ。で、それぞれのルートなんですけど、で、まとめ、今後の実況についてっていう流れでやっていきます。で、詳細欄に、時間があったら、何分にこの項目あるよっていうのをやりたいと思います。そこからね、見たいところ飛んでください。ちなみに考察は、記入忘れたんですけど、ここのまとめ、ここにあるんで、あと、ひなみルートですか。そのタイトル回収について見たい人はそこを見てください。で、まず、エロゲを始めてやりたいと思ったきっかけなんですけど、これは、エロゲがね、好きな知り合いがいたんですね。で、自分大学で、その知り合いが、あんまり数は少ないんですけど、授業が一緒にあったりとかする人がいて、で、趣味聞いてみるとエロゲって言うんですね。で、自分はそのエロゲっていうのをあまり知らなくて、で、その友達から、どういうエロゲやったのって聞いたら、話しかけるたびに毎回違うエロゲやってるんですね。なんなら3本ぐらい並行しちゃったりして、なので、そのエロゲの話ですね。ある時は学園もの、ある時は中世にタイムスリップして、またある時はその死に戻りっていう風になかなかエロゲの話が面白くてですね。それで興味を持ったっていうのとか、あと、抜き足しっていう作品。これをやったことない人にも面白いからおすすめだぞっていう風に、ちょっと紹介があって、ちょっと興味持ったって感じですね。で、自分はもともとそのゲームをやるスペックのパソコンがね、なかったので、困ってたんですけど、去年なんとかお金貯めてね、新しいパソコン買ったので、買ってみて、抜き足しができるっていう風になったんですね。で、今このエロゲンが好きな知り合いとはね、もう会えてないんで、もう結構遠い距離になっちゃったんで、エロゲの話がね、聞けないということで、だったら自分でやってみようかなっていう考えでやった次第です。で、次、勇者っていう番組が、テレ東さんだったんですけど、そこで、野田クリスタルさんのプレゼンっていうのがありましたね。そこで紹介したのが、抜き足しなんですね。で、勇者っていうのは僕、アルコ&ピースさんのラジオが好きで、それで、見てたんですけど、もう勇者っていう番組が、もうがっつり昼じゃなくて、もう深夜で、あんまりコントとかは、ちゃんと名は知れてるんだけど、お茶の間には顔が知れてないという実力派なんだけど、そういう芸人、あんまり顔が知られてない芸人っていうのを集めて、こういう番組やってますね。で、野田クリスタルさん、これ、今でさえ M1 王者なんですけど、この時はまだ、R1 グランプリで、その賞を取ったばっかりの時で、その時 R1 グランプリクソだみたいな全然仕事増えねえじゃねえかみたいなことを言いながら、こういう深夜番組とか出てたんで、M1 勝てるのいいなって応援してたんですけど、そこでもう抜き足しっていうのを
耳にして、あ、やっぱ面白いゲームなのかなっていうふうに思いましたね。で、これツイッターの、カズチンさんという方の、ツイート借りましたね。ありがとうございます。で、体験版のあらすじなんですけど、青蘭とココア通称ドスケベ条例っていう話から始まるんですけど、青蘭とって言ってもね、おそらくこれ当て字で、本当は性が乱れるで青蘭とだと思うんですけど、こういう当て字この作品多いんでね。で、これ読んでもらえばわかるんですけど、結構このバカゲー感あると思うんですけど、製品版だとちょっと話が違ってくるっていうことで、ここではね、そこを覚えておいてください。で、主人公が立花淳之介なんですけど、誇り高き童貞であると同時に、処女中であったと。これにもちゃんと理由が製品版やってくるとあるんですね。で、だがドスケベ条例は彼の通うことによっていた身の付き学園も例外ではなく、セックスをしないことは校則違反。そして同時に、条例違反で、即逮捕、即プレイという風に無理やりさせられるわけですね。で、これ、生徒会と風紀委員、通称 SS というのが取り締まっていたり、あとここの島にですね、警察っていうのがいなくて、代わりにSHO っていうのが、自衛隊っていうか、もともと軍隊の派生なんですけど、それと警察、取り締まってるっていう感じになってますね。ただ、ここでは、性行為は強制ですので、強制するっていうのが SHO の仕事ですね。で、この魔の手から淳之介は逃げられるのかっていうので、童貞を死守するべく、淳之介戦いが始まるっていうなんですけど、体験版はですね、だいたい淳之介が、性行為をした、いろんな人のみだらにしたくないよっていう同志を集めて、で、それで、SS とか SHO から逃げ回って、で、逃げ回ってるうちに、スポンサーと出会うんですね。お金を渡してくれる。その渡してくれたお金で、SS から逃げる道具だったりを開発するっていう。ただ、そのスポンサーが言い渡した条件が、琴寄文乃という女の子を、なんとか君たちの仲間に加えてほしいっていう、探し出して、仲間に加えてほしいっていう、その女の子が、このドスケベ条例ですね。このドスケベ条例。この島全体を追う、性行為しなければいけないっていうドスケベ条例を壊す鍵になるっていうふうに、そのスポンサーの方から言われるんですね。っていうのが体験版までのざっくりとしたストーリーになってます。で、まずね、これ体験版、実際にご覧になりたい方は、ちょっと下記の URL からご覧になってくださいっていうのが一般的な流れなんですけど、これ YouTube がアカウントバンされちゃって、今上がってないですね。で、これ自分が悪いんですけど、めちゃめちゃ凹みましたね、これ。モザイクをね、極力減らしたはずなんですけど、漏れちゃってたみたいで、なので、これ18禁のアダルトサイトですね。こちら、投稿を検討してるということで、FC2 だったらね、今抜き足しクリアしたんで、抜き足し2の実況とかは、その FC2 で、アダルトの方で、生放送とかできたら一番いいかなって思ってますね。で、興味のある方は下記 URL からご覧になってください。って言うんですけど、すいません、まだ整ってなくてですね、ちょっと18禁のやつを、動画を投稿するにあたっていろいろ書類とかがあるらしく、それについて今調べてますね。で、話戻ります。製品版の各ルートの概要。で、まずは体験版と製品版の違いになってますね。で、ここは体験版。これは主に主人公たちの身の回りの出来事ですね。で、これ皆さん最初抜き足しのちょっと概要を見たときに、バカゲーなんじゃないかって思ったのがこの体験版の方になってますね。で、これ、ステージが主に学校、街、レジャー施設など、これ逃げ回ったりするっていう話になってますね。で、体験版の終わり頃に、なぜかこの淳之介の仲間たちの、ひなみちゃんっていう可愛いちっちゃい女の子がいるんですけど、青蘭とっていうのはある程度の年齢とか、7歳以上に達しないとダメっていうのになってるんですけど、なぜか、高校生なのに小学生と同じ外見をした、ひなみちゃんがね、襲われるということで、ひなみちゃんはもともと、外見がロリに見えるということから、性行為を避けてきたんですけども、なぜか襲われるということになっていて、製品版では、島を利用する大人たちの陰謀や性ビジネスで悪い大人たちが、関わってくるんですね。
で、それが体験版でひなみちゃんが襲われた理由と繋がっていて、で、それが、ヤクザとかの仕業なんじゃないかっていう風になっていて、で、この島の知事、この性ビジネスを利用して、島を盛り上げようとした、知事だとか、本土国会議員などが、この青蘭島を操ろうとしていて、陰謀が、大人たちのね、そういうのが、いろいろ入り組んでいるっていう、割と転換期にあるんですね、青蘭島。で、こんな感じで、青蘭島は悪い大人たちによって奪われようとしていると。で、主人公たちの性行為から逃げ回るとは別っていう風に書いてるんですけど、ここであくまで主人公たちの目的はドスケベ条例をぶっ壊すっていうことで、それとはまた別に青蘭島がそういう性ビジネス、例えばロリを犯していいっていう人がいたりとか、そういう噂を流されたりとか、他にですね、裏風俗とか、そういう、だいたいアングラなね、ビジネスっていうか、グレーな部分が、だいたい発生しようとしてきてるので、そういうのも、本編には絡んできますということになっています。で、まずね、ストーリーの流れですね。体験版、先ほど説明した通りなんですが、だいたいこと寄せ踏みの回収しろみたいなことを言われるんですね。で、スポンサーから言われたのが、そうですね、これですね。こと寄せ踏みの見つけ出し仲間に加えると。で、これ各ルートの黒幕と対決問題を解決ってなんですが、これ流れはルート共通で、各ルートによって対立人物、サブヒロイン解決方法が異なっています。で、具体的にはですね、そうですね、ここの仲間に加え方も違うし、この問題の解決、何が問題になっているかっていうのも違います。なので、このヒロインが変わることによって、この全部パラレルワードになるんですね。なので、最初は、なんか解決しちゃったって感じなんですけど、他のルートを見ていくうちに、このルートでこれを選んだら、こんな風になってたんだなっていう見方ができるんですね。で、これあれですね。僕はエロゲ初めてなので、わかんなかったんですが、多分大体こういう流れなんだろうなっていうのは感じましたね。で、あとストーリーの流れにとして、主人公のトラウマ、これが伏線に後々なってくるんですが、これが主人公の淳之介に手を差し伸べてくれた人たちとなっております。で、一つ目、幼少期に出会った女の子。で、丸2、幼少期いじめられていた時に声をかけてくれた女性ですね。で、丸1の幼少期に出会った女の子は、このいじめられていた時に、淳之介くんの、いじめられている原因は、個性なんだよっていう風に言われるんですが、で、言われますと。で、淳之介くんもね、いろいろ自分で考えていて、この街の人たちと同じように、もう、なんか性行為をみだらにした方がいいんじゃないかっていう風に思うんですね。その精神が病んできて。なので、この同調圧力に屈して、この女の子を襲いかけるんですが、その子で罪悪感が勝ってしまって未遂に終わってしまうと。で、その後転校して、この女の子とはもう二度と会えなくなってしまいました。で、続いて、二人目で声をかけてくれた女性、これ成人してるんですが、こちらの女性は、体を打っていて、切り売りしていたんですが、この住民によってね、嫌がらせを受けて、で、それがだんだんエスカレートしていき、迫害を受けるようになって、で、後々亡くなったことをしてると。で、この二人によって、だんだん青蘭島に対して、復讐でもないですけど、嫌なイメージが植え付けられていて、だんだん嫌いになっていくという風になっています。で、まず、この、セヒマの各ルートの概要、七瀬ルートなんですけども、ヒロインはこの片桐七瀬で、このサブヒロインとボス兼任してるのが、レーゼイン10日となっております。で、これね、王道ルートなんですけど、その見方によっては、ちょっとだけバッドエンドなんですね、これ。ヒロインの片桐七瀬はハッピーエンドになるっていうのは、もちろんあって、なんですけど、このグランドルートまで行くと、バッドエンドなのかもな、みたいな、ちょっとだけね、バッドエンドなのかもなっていうのがありますね。あと、レーゼイン10日もちょっとだけ深掘りが
されてないので、まあ、ここではちょっと主人公たちとレーゼイン10日の言うことが若干食い違うんですね。で、そういう話もしていきます。で、まずここでは、ドスケベ条例を廃止して、NLNS。これは淳之介たちですね。片桐七瀬もいるんですが、まあ、幸せに暮らします。で、文野を助け、先森老人を渡したんですが、っていうことですね。これ、本当は文野を助けて、このスポンサーが先森老人なんですが、まあ、少女を渡せって言うんですが、まあ、グランドルートでちょっと話が変わってくると。で、これが、そうですね、伏線とも取れます。で、先ほど話した幼少期に出会った女の子なんですが、まあ、これが片桐ナースだったんですね。で、濃いメイクなの。まあ、これギャルで、属性がギャルな、見た目とか属性とか、まあ、ギャルな反面、その家庭的だったり、その、決まったね、自分が、こう決まった人としかこう性行為をしたくないっていうのなんですが、まあそれがね、幼少期に出会った女の子の片桐ナースであったと。でも、濃いメイクなのは、まあ、都会に転校して戻ってきたためと。で、なんで気づいたかっていうのは、淳之介が家ですっぴんを見て、あれどっかで見たことあるなというふうに思い出すんですね。その場では思い出してないんですが、後々、七瀬ってもしかしたら、あの時の女の子だな、みたいな、ちょっと面影が見えるんですね。で、体験版で、やけに性行為に抵抗があるなっていうのが、まあ、ここで幼少期に出会った女の子だってあったためって感じになりますね。で、続いて、まあ、先に本当は人物紹介しておくべきだしね。七瀬っていうのは先ほども言った通りギャルで、家庭的なんですね。で、純粋でもあって、そういういろんな人と性行為っていうのはあんまりしたくないっていう人ですね。で、レーゼイン10日っていうのは逆なんですね。これ、ここのルートではあんまり深掘りされてなかったと思うんですけど、あんまりこう、人の気持ちっていうのは理解できなかったり、なんだけど、その、キスとか性行為をすることで、まあ、特殊能力的なものを持ってて、大体理解できるっていう、その人がどういう生い立ちでどういう考えをしているかっていうのを、大体理解できるっていうのをこの、不思議な登場人物がレーゼイン10日となっていますね。なのでこれ、七瀬と若干比になっているんですが、まあ、ここでは、あまり深掘りされていません。で、王道ルートなので、ただこう、文野を、その先村老人に渡したっていう感じになってますね。で、これグランドルートではもっとこう話が複雑になっていくので、まあそういう意味でもしかしたら、割とシンプルな話だったのかなっていうふうに思いますね。で、続いて、七瀬ルートリの、その、セリフですね。まあこれ本当に、そのままコピペしちゃうと、僕が、実況しているみたいになっていて、その実況すると、製品版実況すると本当に、著作権違反っていう風に、このクルッポーさんの公式が出しているので、まあ、なるべく端折って、まとめたセリフとなっています。で、これ性行為で相手を知ろうとする10日に、大体誰にも自分を理解してほしいなんていうのはな、生まれたての赤ん坊が言うことなんだよって淳之介が言います。で、10日、私が孤独に負けているとっていう。で、淳之介、ただ寂しがり屋のガキだ。周囲に答えを求めすぎる。なんてよくできた嫌味な子供がっていう風に言います。だからそれを大切な人だけに知ってもらうために。っていうのがラストバトルで繰り広げられるんですけど、ここでね、考えるのはまあ、どうして淳之介がその性行為を拒むかっていう。まあそれと、レーゼイン10日は、いや、でも、性行為っていうのは相手を知るために大切なツールの一つなんですよっていう意見で戦っています。で、ここでちょっとだけ悲しいのは、レーゼインとかが深掘りされていないので、その、性乱闘の中で性行為を単純に推奨する一人っていう風な位置づけになっています。で、ちょっとね、何言ってるかわかんないよっていう人は、製品版をね、プレイして、だいたいこういう流れっていうのを掴むと、ちょっとわかるかと思います。すいません。ちょっと言葉のね、すいません。言葉の説明が下手くそなので、ちょっとこれ、実際に見てもらうのがいいかと思います。で、続いて、これ、ひなみルートですね。
で、ヒロインが渡来ひなみ。これがさっき言ったひなみちゃんなんですけど、これ、青蘭島の中では珍しい、この、高校3年生でありながら、割とロリで、中学校1年とか小学生と間違えられます。で、胸も成長してなくて、だいたいその幼女と間違えられるっていう風になってますね。で、サブヒロインはただ菅原玲と。これ風紀委員長ですね。で、ひなみちゃんはその、性行為をしないっていう NLNS ですね。所属していながら、この風紀委員長は、性行為を一番させてくる風紀委員長とは親友という、なんか、なんでっていう関係になってますよね。で、ここで、感動ルートなんですけど、自分が一番グッときたのはこのタイトル回収がすごく良かったんですね。なので、まず、そのルートの流れとか言う前に、まずタイトル回収ですね。抜きゲーみたいな島に住んでる私はどうすればいいですかのタイトル回収。これなんですけど、この島の中で一番胸が小さい女の子は、島で一番大きな愛情を持つ女の子だったって、これになるんですね。で、これにすごくグッときます。あ、これ私じゃなくて貧乳でしたね。で、これどういう流れだったかっていうのはね、これ、確かこういうセリフだったと思うんですけど、探してみて、見つかんなかったんですけど、大体こういうセリフだったと思いますね。で、これがですね、なかなかいいんですね。これ、ひなみちゃん、幼女で、ロリなんですけど、で、ありながら、めちゃめちゃ愛情が深く、ママみがあるんですよね。それがね、斬新で良かったですね。ただすがれいちゃんはしっかりしてるんで、たまに抜けてるところがあるみたいなギャップ。よく、風紀委員長キャラっていうのは大体そういうのがあってほしいなと思ってて。なんですけど、ひなみちゃんのギャップが良かったということで。二人ともいいですね。ボスは、人浦知事ということになってますね。で、ここのルートですね。ひなみちゃんがめっちゃ強いんですよね。もう、多分 NLNS、淳之介よりも強いですね。これパイプ椅子持つと、ひなみちゃんがめっちゃ強いっていうのは、その前のルートで、霊善院さんが言ってて、例えば物を大切に扱っていると、ずーっと扱っていると、物なんて言うんだろう。意志を持つっていうのかな。だから、ひなみちゃんはいつも、その背とか小さいので、パイプ椅子を持ち歩いてるんですね。で、それ、武器にもなるんですよ、それ。だから武器振り回したりして、たまたま振り回してたら銃弾が当たっちゃってみたいな。で、避けれてみたいな。で、相手の頭に、振り上げたパイプ椅子が落ちてみたいな。そういう戦い方ばっかりするんですよね、これ。で、これちなみにめっちゃ強いのが、成人男性30人くらい、ひなみちゃんこれ一人で倒したり、あと他のルートで、この SS の中で一番強い、日本刀を持ってる女の、おなぶたいくこさんっていう人がいるんですけど、もう、いくこに、普通に勝つんでめっちゃ強いですよね、ひなみちゃん。NLNS の一番強いです。で、流れとしてはドスケベ条例を廃止して、踏みの雨を負傷してしまうんですが、してしまうって感じになってますね。で、淳之介を SS に入隊して、踏みのを助けた後に上官の霊を裏切るっていう風になってますね。なので、この忠須川霊もね、結構壮絶な過去を持ってて、その父親が結構暴力を振るう家庭の大黒柱で、お母さんが、そのセーラントに売られたりとか、あと、貧困で、セーラントから帰ってきたんだっけな。売り飛ばされた後も、このレイちゃんをセーラントに売り飛ばすっていう。で、SS に入ると奨学金っていうのをもらえるんですけど、このレイちゃんは奨学金をもらって、で、優秀賞をもらうとお金が入るっていうことで、それで、とか給料とかで、弟たちを養ってるっていう、なかなか、頑張ってますね、この風紀委員長をやりながら。で、そこで、文野を助けた後に、淳之介がね、
フミノを助けたから、その組織にフミノを迎えるべくね、SS を裏切るっていうことになってるんで、また私は裏切られたのかっていうふうに、ちょっと心はきついですね、このルートは。で、感動したのが、ひなみ。私は知ってるから、レイちゃんは昔から誰よりも頑張り屋さんなんだってっていうので、レイちゃんは、違う。私は本当は変えたいと思っていた。で、風紀委員長になって何か変えられればと。でも何もできなかった。立場にがんじがらみにされて、自分でも何がしたかったのかどんどんわからなくなって、ひなみを守りたいと思っていたことも思い出せなくなって何もできなかった。ひなみ、そんなことないよ。今の私がここにいるのはレイちゃんのおかげ。レイちゃんが座る椅子はずっとなくなったりしないからっていうことで、ひなみちゃんのパイプ椅子はね、ここでネタ吹きだった椅子が、レイちゃんの居場所として来るんですけど、ちょっと疲れたから座りなよっていう風に出てくるんですけど、もうネタ吹きはここでね、もう感動のね、道具として出てくるのかっていう。ここの1枚絵、すごいんで、もう皆さんぜひ買ってほしいですね。ブログで上げてる人はあれいいのかわかんないですけど、検索しても出てくると思います。で、続いて、岬ルートですね。これはちょっと狂気。ネタっていうよりも、ネタだとちょっとこのルート自体、なんかチープな感じしちゃうので、狂気ルートですね。で、ヒロインがほとりみさき。で、サブヒロインがおなぶたいくこですね。で、これも結構なんか対比なのかなって思いますね。なんかほとりが結構おとなしめで誰にも気づかれない地味めな女の子って自分では自称してます。で、おなぶたいくこは結構その SS で戦闘系最強だったり、で、割とその性行為自体が好きみたいな感じだったりして、でも、ほとりみさきと後々喋っていくと、性行為をしないだけで、ちょっとアナルの開発をしてるっていう、割と狂ったキャラなんですよね。なので、このルートで話していくと割と悲しい過去があるのは案外おなぶたいくこだったり、意外と対比だったりするのかなって思いますね。で、こっちは無料版で今公開中されているので、抜き足しに興味ある人とかは、このルートだけやるのもありかと思います。で、ネタに振り切るルートで、なんか、脚本からね、ちょっとノリノリな感じを感じましたね。本当はこれを前面に押し出したいんだけど、シリアスなかすんじゃうからってことで、そのグランドルートとか他の感動ルートは自重気味なのかなっていうふうに思います。で、ストーリーの流れとしては、イクコ以外の SS が洗脳されて、で、イクコを加えた NLNS、反交尾勢力、淳之介が率いているグループで、洗脳を解きに行くという風になっています。で、ラストバトルにね、アクリ4のね、オープニングあるじゃないですか。あれが唯一流れるってことで、割と狂気ルートの割は明るめな感じになってますね。で、ここで一番面白いなって思ったのが、淳之介が、この美咲以外の女の子でしか興奮できなくなるという風になってます。なので、戦いの時とか、必ずね、このゲームっていうのは自分の、そのものを、その息子を、立つっていう、立たなきゃ、必ず立たせるっていう描写があるんですけど、このルートではもう美咲以外でしか興奮できないんで、美咲、ちょっと来てくれっていう風に、一回、この美咲を視界に入れながら戦うっていう、どうすれば美咲を視界に入れられるのかっていうのが、ここでは大事になってますね。で、好きなセリフですね。これね、いろいろあったんですけど、長くなっちゃうんで、抜粋して何個か少なめにやります。で、美咲が、腹目オラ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 今ナスちゃんの前でやるなよ。殺されても文句言えないぞ。美咲、ジョジョファンって怖いんですねっていうのが僕は一番好きですね。で、あとなんか言うことあったんですけど、なんかあったかな。次行きますか。で、製品版のルートの概要。これがグランドルートですね。で、ヒロインが小手寄せ文乃。もちろん文乃なんですけど。で、サブヒロインはちょっとボス、この辺はね、あんまり言い過ぎるのも良くないなと思って。興味持ってくれた人に言い過ぎるのも良くないなと思って、ちょっと言うのを控えておきます。で、ここちょっと、
パニックっちゃったんですけど、ちょっとオープニング変化があって戸惑うんですけど、初めからを選択しスタートということで、体験版の範囲で新たに分岐が生まれているので、そこでね、なんとなく察してください。今からやるって方はね、察してみてください。これマジで調べながらやりましたね。で、丸に幼少期いじめられていた時に声をかけてくれた女性っていうのは、ここのトゥルーエンドですね。これ、今回、トゥルーエンドなんですけど、制作陣が多分一番やりたかったことということで、このエンドに向かっていくんですけど、ここに関してですね、二人目の淳之介のトラウマということで、その関わった人として、幼少期いじめられていた時に声をかけてくれた女性と、女性が関わってくると。で、その女性に関して、悪い音の陰謀がね、こう錯綜するっていうストーリーになっています。で、これグランドルートのだけにね、話が複雑になるっていうことで、他の3ルートを並行世界をこなしているからこそ理解しやすいっていうのがありましたね。さっきの、その七瀬のルートが、結構ざっくりしてるんですよね。このレイゼイン10日の過去も深掘りあんまされないっていうのがあったんですけど、その話の流れをつかむのには一番シンプルで理解しやすいっていうルートなんで。で、あと、感動ルートとか、狂気ルート。時系列がね、結構違うってことで、それを行うからこそ理解しやすいっていうのがありますね。なので、複雑になるんで、トゥルーエンドだけやるっていうよりかは、3つのルートもこなした方がいいっていうのが、アドバイス的なものになります。で、これ考察なんですけど、ヒロインとタイトルについての考察。これ制作陣ね、タイトル迷ったと思うんですよね。で、多分自分のこのキーワードになるなって思ったのがギャップで、この片桐なんですね。で、見た目が島で一番のギャルっていうので、街で結構人気者っていうか、顔が知られてるんですよね。でも性行為は誰も見たことがないっていう結構複雑な変なキャラなんですよね。で、中身が島で一番純粋で家庭的で料理とか掃除が得意って。両親共働きなんで、なので天候が多いっていうのもここで大体わかるかと思います。で、七瀬がもしヒロインだったら抜き毛みたいな島に住んでる、ギャルはどうすればいいですか？ビッチでもいいんですけど、どうすればいいですかっていう風になりますね。で、続いて、ホトリですね。ホトリ美咲。見た目、島で一番目立たない。これは影が薄いっていうのも自称してるんで、あと、実際に、チームで集まった時とかも、美咲、ホトリいたんかってなるので、大体ここでね、目立たないですね。で、あと、巨乳であったり。巨乳ってのは、その主人公の評価ですね。妹と主人公が、島で一番でかいんじゃないかって言われてますね。ただ、そのホトリ美咲自身は、自分のことデブだからそう見えてるだけと言っております。ただ中身は狂気なんですね、これ。結構青蘭島の中でも割とヤバめっていう風に、主人公たちは言ってますね。で、美咲がもし主人公だったら、抜き毛みたいな島に住んでる巨乳はどうすればいいですかみたいになってるのかな。それとも、デブになっちゃってるのかな。でもデブだともしかしたら倫理的にどうなんだっていうので、もしかしたら巨乳説が濃厚かなって思ってますね。で、続いて渡来ひなみですね。で、見た目が島で一番の貧乳となっています。またはロリですね。で、中身が島で一番大きな愛情を持った女の子という風に評価されています。で、そうですね、ここで、抜き毛みたいな島に住んでる私はどうすればいいですかの、この貧乳ですね。これ、ひなみになってるんですね、ここで。で、一方、ふみのですね。で、見た目が口下手でクールなんですけど、中身が、この島の中で一番そういうドスケベ条例を廃止しようとしたり、いろいろ変えようとして動いているっていう風になってますね。ただ、ふみのも、割と確か中等部だったかな。中学生なんですよね。主人公たち高校生、この3人、ヒロインも高校生なんですけど、ふみのだけが中学生ということで、貧乳であることは仕方ないんですが、抜き毛みたいな島に住んでる私貧乳はどうしたらいいですかっていうことになってますね。なので、タイトル、パッケージヒロインはひなみちゃんなので、ひなみちゃん、私はどうすればいいですかで、ふみのも、私はどうすればいいですかって同じ貧乳なんですよ、ここで。で、ここから、グランドルートまでクリアした自分のあくまで考察なんですけど、
この島には、この、裏風俗っていうんですか、その貧困の、セーラン島に住んでる貧困の女の子たちを集めて、違法で、その、お金儲けをしようとして、この、小さい女の子たちをお金儲けの手段に使うっていう裏風俗があるので、この、抜き足しのタイトルをちゃんと解釈するのであれば、抜き毛みたいな島に住んでる、その、貧乳なんですけど、性行為をしたくない、この、少数派の私たちはどうしたらいいですかみたいな感じになるのかなって思いましたね。なので、最初に、受けたこの抜き足しのタイトルの正式名称とクリア後の正式名称の印象が、もう自分には全く違いましたね。で、貧乳はグランドヒロインのフミノを考慮したのかもっていう風に、考えたんですけど、多分、このスライド作ってる時は思ってたんですけど、今、こうやって発表している時に考えてみると、その裏風俗で働かされようとしてる、貧乳の私たちは、どうしたらいいですかってことになるのかなっていう。なので制作陣がめちゃめちゃ考えてるなって思いましたね。自分はエロゲやったことないんで、こんだけ考えるのが普通なのかなっていうのもあるんですけど、その辺はよくわかんないですね。なので結構、そのやった感じでは、すごい満足感がありましたね。なんなら消失感まで襲ってきました。あ、もう抜き足し俺はできないんだっていう風に。でも幸い2と、変態プリズンっていうのがあるので、なんとかまだ持ちこたえてるんですけど、ただ、感想会やるまでに、気持ちがね、良かった満足感っていうのがありますね。で、今回のまとめですね。七瀬ルートが王道で、ひなみルートが感動で、三崎ルートが狂気。で、グランドルートが制作者が伝えたい、トゥルーエンドなのかなっていう風になっております。で、感想としては初めてエロゲやったけど、ものすごく面白かったですね。で、抜き足し2もやりたいです。で、変態プリズンは、普通に、ポチりました、もう。なんか勢いで、年末の勢いに任せて、ファンズでポチりましたね。で、体験版は、こちら、YouTube で赤バンされちゃったので、もう見れないんですけど、そうだ、ニコ動の方で上げてるので、よかったらその URL っていうのを詳細に載せておくので、興味があったらご覧くださいということで。で、締めですね。以上でね、抜き足しの感想会終わりたいと思います。興味あったら自分ね、大学院生の日常とか大学生の日常っていう風に動画も上げてるので、よかったら、そちらの動画もご覧になってください。